うん。まあ音消しちゃった方がいいんだけど、音消しちゃってもいいんだいるの？撮れてるか見てみよう。周りガラスに写真自分の顔が写るよ。エビフライ食べようと思ってないから、父ちゃんと2人でバクバクしていい？
すみません。はい。大きいのが重たくて。作るやつ使用期限切れてるからまたいくらか払わなきゃいけないんじゃない今思いました。そういうのって請求書は来ないの？そうなると強制になるのかな。平年のやつ、何年でも使いますパッケージ1万5000円。そこに撮影るとか別にいいでしょ。いいの1万50ぐらい。あと1分。また18分。1分半。